はい、こんにちは、とめたけしです。本日はですね、たけしが行く行ってみようと思います。でですね、ちょっとですねハプニングが、この行きたかった場所がもう満席でいっぱいしてたんですよ。なので今ブラブラとお店を探してます。ここはね、あのパラダイス通りに入っていく場所、国際通りはもう後ろです。どうしよう、とりあえずちょっと食べる場所を探したいと思います。まさかの展開ですね。はい、皆さん、こちらがパラダイス通りです。こちらもね、結構おしゃれなお店が並んでる通りになります。はい、皆さんの見える、ご存知、見えるのがジャルシティです。ホテルジャルシティ裏側ですね、ここは。はいはい、皆さん、あの沖縄そば屋さんを見つけたので、そっちに入ってみようと思います。開いてるかな。辰巳そば、看板出てるからね、開いてると思います。それでは行ってみましょう。ごちそうさまです。はい、ごちそうさまです。辰巳そば、とても美味しかったです。創業はですね、6年です。長いです。ずっと前から気にはなってたんですよね。あのパラダイス通りって場所だったんですけど、通るたんびいつも気になってました。でも今回行けてよかったです。で、辰巳そばを今回注文しました。もう量は結構多かったですね。スープの味はかつおだしベースでしたね。で、甘い感じのスープでした。とても美味しかったです。で、肉の方も三枚肉と早期、軟骨早期ではなくて本早期ですね、骨がもう食べれないやつです。そちらの早期が2個と三枚肉1個、そしてかまぼこ2つに卵が1つ、卵焼きですね、ごめんなさい、卵焼きが1つでしたね。いや、でも美味しかったです。麺ももちもちしてて、皆様ね、あの機会があればぜひ行ってみてはいかがでしょうか。パラダイス通りは結構おしゃれなお店多いので、ぜひぜひおすすめします。はい、それではレフラー沖縄に戻りたいと思います。ぜひ皆さん、チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。では、ニュータケシ。それじゃあ。